こんなんだ、ほら。すごい。あの中の入れ物どっちか使おうかな。うん。これとこれガサガサ言ってるから食べ物と思ってますね、完全に。あ、バリカン、ほら足の裏。これはバリカンの先っちょだ。あ、長くもカットできるんだこれ。でこれは絨毯とかやるやつ。これは